どこだい？あ、ジュース？ここの奥にある、ここの奥にあるんだ。オッケー、どれ？何？あれは？ん？何？あー、ん？え、何これ？おい、写真集？え、写真集ってこと？おい、かっこいい自販機ってのは本当にあれのことか。うん、お兄ちゃんどうしたの？って、お前なにこれ？あ、エロ本？もしかして大人向けの自動販売機か。母親が対応に困って怒ったんだろうな。ね、大きくてかっこいいでしょ。ダメだよ、子供に渡せません。これは教育上良くないペコです。うん、ひどいよ。買ってきてくれるって言ったのに、大人はいつも嘘ばかりつくんだ。僕も嘘ばかりつく大人になっちゃうのかな。やだよ。どうするペコなの？え？嘘でしょ、キリエさん、マジで言ってんの？ダメペコでしょ。おいおい、どうせならすな。なーん！この本を渡す前に約束をしてくれ。うん、これも男同士の約束なんだね。大事なことだ。家に帰るまではこの本開けてはダメだ。そして家に帰ってからも母親に見つかるのはダメだ。誰にも見つかってはダメだ。この本は一人で見る本なんだ。ベッドの下に隠してもバレるぞ。わかったよ。そしてまだあるの？これが最後だ。ベッドの下はね、よく親が掃除するって言うペコだもんね。ちなみにペコラはどこに隠したん？ペコラはエロ本とか持ってないペコだよ。持つわけねえペコでしょ、エロ本なんて。いや、ペコラマジでさ、全然ないよ。いや、ほんとにペコラはね、読まないよ。そういうなんかエロとかそういうの全然ペコだからね。いや、マジマジマジ、正直に言え、ないないない、本当にないペコだよ、ペコーラン。